気に入りのことはあったかいのに、かじかんだまま指はポケットの中、不意に届いた誰かのはしゃぎ声、群れのささくれが引っ張られいたんだ。聞きたいベルはサイレンス、文字を鳴らずも一歩を突こう、一番やりました。